はい、プレイしていきたいと思います。 7 days to die。 今回はね、前回の続きで、これ漁って警察署に入っていこうと思います。とりあえず外の車漁りたいよね。じゃあ、あとね、いろいろ出ると思うんで、バイクにちょっと荷物詰めていこうかなって思います。グローブとかも入れといていいんじゃないかな。マグナムのパーツね。マグナム来ても銃がないんだよ。銃じゃない、弾がないんだよね。まあいっか。一個きりね。ビールとか当分飲まないでしょ。こんなところかな。石も入れといてあげる。水はいいか、入れといてあげよう。よし、行こう。さあ来い来い来い。サーチショットガンメシアクリエイト。メシア読めない。お、ハンティングライフル完成品来ました、ラッキー。そしてロケットランチャーはいらない。ロケットランチャーはいらない、もういいです。あれはえー、全部においてこいつの方が上回ってるの、これっぽいです。はい、本当に間違ったのっぽいしね。 OK、 スナイパーライフル完成しました。スナイパーじゃねえ、ごめん、忘れた。ハンティングライフル完成っていうか拾っちゃったんだけどね。んで、ここはもうここでいた方がいいな。つかここでライトがね、いいライト、このハンマー優秀だ。ここはヒートしてるし、なんで、いや厚着してないけどな、俺グローブのせいかな。グローブ怪しいね。グローブのせいでオーバーヒートしてるかも。あとフェイス忘れてたんだよ毎回。とりあえず行きましょう。お願い、来ていいの。ああ、これロケットランチャーのためやないかい。こっちってなんかあるんだっけ。いつもスルーしてるけど、スルーで良さそうだね。いいね、スルーで、スルーでいいわ。でこっちはもうあっちの方が早いわ。オッケー。あれ、これってわら？あ、おいおおおおおおお、びっくり。お、めっちゃいっぱいあるやん。これいいね。皆さん、朗報。ここ実は藁でした。なんで、藁が欲しい人がいたら、ここから盗めばいい。これ逆に、ああ、残念。これ3、4、1、2、3、3あるよ、厚さ。めっちゃいっぱいあるじゃん。すげえ。これは、いいこと知ったね、今ね。気づかなかったです。今なんか壁見てね、あれって思ったんだ。いい、安全、安全な射撃場です。これなんだ、実は壊せたりする。鉄か、鉄だね。これは届かねー。鉄だね、残念。なんかやってるね。クーラードリンク作らないとな。砂漠じゃないから無理かな。ほんとちょっと頑張れ。
あ、なんか来たー、ゴミ。はい、ゴミ。どうしよう。警察署いいね。川もいっぱいあるし。川なんですよ、確か。ほら、川が逃げる。なんで。ありがたいかもね。わお。あ、ミスった。ちょっと待って。読みたかったかも、ちょっと。ミスククラフティングかな、もしかしたら。ミスクだったらもうマックスだよね。だったらいいや。よいしょ。警察署はすごい材料の宝庫だね。川がいっぱいある。椅子もあるし。椅子壊せない、壊せないつか取っていけないんだ。これは鉄だね。これはクロスボウです。テレビや、テレビ、テレビ鉄だな。取っちゃった、取っちゃった。スクラップ鉄です。ちょスクラップじゃねえし、読むし、読めないし、スクラップで読もう。ねえ、警察署もなんか隠しとかないのかな、実は。ないかな。ないかな。ないかもね。あ、そうだ、俺。バンダナがないんだよ、バンダナ。でしょ、閉じ込められるところでしょ。速報トイレ、トイレダメだね、なんもないね。アンロックドって書いてる。あ、椅子取っちゃった。椅子スクラップもできないから、もどうしよう、これいらないよね。そして警察署窓が開いてることを知った。ここから出れるんだね。あ、でも別に、あ、でもドアアンロックドだったよね。じゃあ追われたら地下逃げるというのも手だ。というわけでこの街も終わりかな。終わりですね。出口はこのまま真っすぐです。あれ、どこにまっすぐよ。右前、これだね。うわ、なんか地下に入ってきそう、そのまま。廃れてんな、ボロボロやな。砂漠や、砂漠や、砂漠。ユカプラント、ユカプラント、ユカプラント。よし、一個だけ作っとこう。ぐるっと回るね、これ。ぐるっと回って、ぐるっと回ってからの次の町はどこだろう。果たしてどこまで行くんだろう、俺は。オーガーが見つかるまで。見つかったとして俺帰ってくるの大変じゃん。
べ、バイクが。あ、バイク大丈夫だった。バイクは進んでってるかと思ったら今影が地味に転がってってるように見えたから。で、左だね。うわちょっと痛いよ。ユアスターンだけど、がっつりバイクで走ってる。うわ、マキシマやる人やられたわ。おっと思ったら違うね。俺あれ要塞に見えた。今要塞じゃなかったっす。何あのサボテンでかくね。あんなもんだっけ。あんなもんだな、きっと。あんなもんです、サボテン。あんなもんです。今度燃えてる土地入らないかな。嫌だな、燃えてるところは。燃えてるところは嫌いなんだよな。まあ一回道あるから、道走るからいいや。燃えてる土地だ。しかもめっちゃ明るくね。夕日に向かって走る。どこだ、ここ東？ちげえ、東じゃねえ。日が落ちるのは西です。ガスステーション、そして本屋さん。前ガスステーションで空爆にあったしな。あれは焦ったよね。あれはびっくりした本当に。よしよし、おい痛い。健康になる、健康になりたい。つか HP 全然減ってなくね。4しか減ってないんだけど、一発殴ると。頑丈になったな俺も。あ、やっべ、ハンマーが壊れる。フォージドアイアン、これはまずいよ。これまずいね、俺ね。そしてなんか燃えるの走ってきたね。これまずいね、意外と。フォージドアイアンがないわ。こんなハンマー簡単に壊れると思ってなかったっす。叩く回数多いからね。誰かフォージドアイアン落としてないかな。入ってるとしたらカバンの、カバンじゃない、車の後ろぐらいだよね。何用の。どうしよう、これ絶対壊れるわ。道中持たないっす。どうしようかな本当に。ここはスコップでどうにか頑張る。ないね。地味に火薬がちょくちょくあるんだけど。出させてよ。でね、勝てえな。
汁しけ。ドリンク。あ、ドリンクじゃなくてよかった。え、嘘だろ。お、やったじゃん、クリエイト。これなんだろう。どっちのクリエイトかな。ツールだろうな、ツールだろうな。ウォーキングスティッフクリエイト、ツールショップです。ゴミ。リペアツールは持ってくるべきだったね。鉄は。いって。大丈夫だったけど。あー、オーバーヒートがやべえ。だいぶオーバーヒートしてる。交換しようか、あれ。これをウェアしましょう。今度あれだね、アンビル見つけたら拾っとかないとね。どうしよう。ビールか。花の材料もないしな。車屋さん、じゃない、車屋さんじゃ、ここだに。本屋さん。皆さん行きましょう。結局コイン入るし。あー、スクラップ、スクラップ。とりあえず読めるか、スクラップじゃない、リード。そっか、そっか、俺よく考えたらさ、あれですよね。クエストって、スキルポイント1もらえるんだよね。そうやってスキルポイント稼ぐ手段があるというのを忘れてたね。別にレベルだけじゃないんだ、スキルポイントは。クエストをこなしてスキルポイント稼ぐというのも一つの手段です。リード。よいしょ。これ何、サイエンス42。結構読んでるね。ツール来た。91いいね。で、裏は行かなくていいか、絶対。どうしよう。このまま真っ直ぐ行けばいいかな。車ぐらい漁ろうか。漁ってある。さあ次行こう。次はこれどこだ、砂漠、砂漠つか水上だね。水上です。左右ががっつり水。よいしょい。がっつり水。落ちた瞬間もうへこむわ。頑張ってバイク解体せんとあかん。次の町早く来ねえかな。なんかうーっつって。次の町来ないかな。次の町とかどうでもいいからさ。あえ？
嘘だろ。おいー。おい、これ行き止まりです。どうしよう。ここまで来て行き止まりはないでしょう。まあ、突っ切るわ、俺。突っ切れねー。マジかよ。行き止まりかよ。相当な外れだよ。あっ。ダメだ、この家じゃない。この家じゃないんだ。この家も違うね。つか粘土クレイが必要。あ、これだ、これ。この家があった。あれ、これ、待って、あっ、危ねえ。レディエーションですよ、これ。マップ外だよ、まさかの。まさかの汚染地域です、汚染地域。でね、俺ちょっと試してみたいんだよな。なんだっけ、キャラクター。汚染今37%じゃないですか。レディエーション何パーだっけ。どこだ、これか、これ違うな。ウォータープルーフファイヤー、レディエーション44%。あれ44%って書いてあるの。44%だね、37%なの。うん、平均かな。どういうことかな。俺には分からないぞ。29、37、37。うん、分からん。多分全部足して12345678910で割ってんのかな。つまり全部足したら370ぐらいなんの。計算機ないかな。計算機ねえんだよな、俺。18、暗算できる人いるかな。18、22足す51。絶対ちげえわ。54。82。はあ、82、110。151。182。182から37。ルールが分からんわ。ルールが分からんわ。そしてここはマップ外っていう、俺の計画が 俺の計画どうしてくれんねん。ここ粘土。ここ粘土じゃないです。粘土ありませんか。粘土がないと俺修理ができないんです。粘土があったら修理できるかも怪しいけど。これってログハウス違うよね。違うね。粘土がないと俺修理できないっす。ほんと粘土なくね。まさかの汚染地帯よ。どうしてくれんだよ。防護服全部集めて汚染地帯に突っ込んでみたいんだよな。防護服多分レベル上げないと。レベルのいい防護服じゃないと突っ込んだら死んじゃうかな。防護服じゃん。この汚染された地域の中に秘密の何かとかありそう。ええー、ちょっと待って、あれ危ないから。あれ近づいたら爆発するやつだから。ちょっと近づいたら爆発するやつだから、ちょっと置いといて。で、あれは工事がある建物だからちょっと置いといて。そして水たまりがあるからちょっと置いといて。俺どうすりゃええねん。
ここ文字文字じゃね、あ、もう25分になっちゃった。粘土ないかな、これ粘土、これ粘土かも、粘土かもしれないんで行ってみようか。あ、これ粘土だ、来たー、ランプオブグレイ。うわ、びっくりした。グレイって、グレイ、なんかコメントもらってた気がする。ただのグレイってない、ないかもね、ないよね、多分。これで、今度来ました。あー、こんだけ取っときゃいいだろ、800もいらんて。というわけで今回ここら辺で終わりにしましょうか。で、次回はどうしよう俺。とりあえずフォージで、あー、アイアン作れなくね、ちょっとしまったの、ちょっともういい、フォージ入ります。確認したいことあるんで、あったらね、あった。王子がここになります。で、違う、これ違う、出ます。4秒しかもいねえのかよ。何が作る、あ、フォージドアイアン作れるんだよ、よかったよかった。それが分かっただけでも今回満足です。というわけで今回ここら辺で終わりにしましょう。次回は忘れずに、多分忘れないと思うけど、フォージドアイアンでハンマーを修理してね、まあやっていきたいと思います。おう、あ、読める、ラッキー、クレイジーチェイククレイン。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。よろしかったら次の動画見ていってください。セシカでした。